生えているヒゲですが、400から700本も生えていて、とても敏感です。水族館の実験では、6ミリ規模のものを探し当てることができました。こちらのヒゲは、もらった感触は、茹でる前のスパゲッティほどの硬さをしています。こちらのヒゲは砂の中に隠れている餌を探し出すときに役立ちます。セイウチは自然界では二枚貝の仲間を餌としています。砂の中に隠れている貝をヒゲを使って探し、貝を見つけると口に含んだ水を勢いよく吹いて砂を飛ばし貝を取ります。それでは実際に水を吹く姿をご覧いただきましょう。水入れてください。危ないよ。もうすげえ。このように吹く力がとても強いんです。また吹く力だけではなく、吸う力もとても強く、貝の中身を器用に吸い込んで食べることができます。まるで掃除機のように吸い込んでしまいます。セイウチ吸い込んで食べているお分かりいただけるでしょうか。また当館でセイウチたちに与えている餌ですが、まずこちらがアジです。かわいい。そしてこちらはお客様にはあまり馴染みがないかもしれませんが、キュウリウオという白身の魚です。そしてイカなどの餌を与えています。当館で一番体の大きなカツですと1日に32キロもの餌を食べています。次に泳ぎ方です。セイウチは主に後ろ足を左右に動かして泳ぎます。また母親はとても愛情深く子供を育て、授乳期間は生後約2年も続きます。セイウチは人間とは違い、お腹に前後左右合計4つの仕組みがあり、子供は吸いやすい場所の仕組みに吸い付き、お乳を飲みます。体が大きいことから怖いイメージを持たれるかもしれませんが、とても人懐っこく優しい生活をしています。それではそろそろお別れのお時間です。最後にセイウチから投げキッスのプレゼントです。それでは行きます。よいしょ。それ以上でセイウチのフィーディングタイムは終了させていただきます。最後までのご観覧本当にありがとうございました。Thank you.